西矢椛13が金メダルを獲得。バルセロナ五輪の競泳、岩崎恭子、当時14歳を超え、日本五輪史上最年少での快挙を成し遂げた。西矢は大阪府出身の13歳11ヶ月、2007年8月30日、生まれ。今年6月の世界選手権で2位に入るなど、急成長を遂げた。今大会では一気に表彰台を狙う存在として注目されていたが、本番で最高の演技を見せ、ガッツポーズを見せた。金メダルが決まると何度も涙を拭った。試合後のインタビューでは、嬉しいです。何か途中まで勝てないと思ってたけど、周囲の人が励ましてくれて、乗れて嬉しかったです、と初々しく語り、他の人も応援してくれている。最後まで諦めずにやろうと、と振り返った。国際舞台で活躍する中山楓奈16が銅メダル。17年に X ゲームで日本人初優勝を成し遂げた西村みどり Lee 19を含め、決勝には10代の3選手が出場した。五輪初採用となるスケートボード。前日は男子の堀米雄斗が金メダル。スケボーは金ラッシュとなった。プロスケートボーダーの瀬尻亮さん、24のフランクな解説も話題となるなど、注目度が高まっている。